鮮やかな黄色、初夏の花、半海草が三重県尾鷲市で見ごろを迎えています。半海草は東海地方から九州にかけて湿地や渓谷などに分布する菊科の多年草ですが、森林伐採や獣害などによりその数が減少していて、一部地域では絶滅危惧種に指定されています。尾鷲市の村島川沿いは3000本が自生する数少ない群生地で、せせらぎと山あいの緑に彩りを添えています。花は今月中頃まで楽しめるということです。